じゃあ3枚目ちょっと見せてもらっていいですか。うん、まあ、これ書いたやつがね、はい、特典はひまわりの種です、うん、ありがたいですね。ありがたいね、うん、今の場合はその、あ、そうか、はい、あ、そうかそうか、ここに書いてるのね。はい、うん、もう一枚見せてもらっていいですか。これは全体の、うん、これ上の方のは何、左の上の方のギターケースなんだっけ。そうなんです。これお店の人が作ってくれて、お店の人が手作りで、うんうん、へえ、すごいすごいね、うん、あ、ゆいだってこうどうなんないのかい。ゆいさん最近街で声かけられたりしないですか。うん、しない、うん、ごめんごめんな。あー、なるほどあー、なるほど、ね、っておっしゃった。新潟県のペンネームゆうき、うん、ゆいさんが友達からプレゼントされたもので、うん、忘れられないものって何でしたか。だっていっぱいありますよ。だからなんか教えてくれっつってんだよ。例えばやっぱり今回ね、アリメンバーユーにひまわりの種がお付けさせてもらったのを、あ、ひまわりの種送るっていうことで、うんうん、それはやっぱりね、試写会ツアーでたくさんのひまわりの花束を ね、いただいたから。いや、あの、すごかったね、あのひまわりの花束とかさ、うん、うん、あ、そうだね、そういうのあったね、うん、クイズいこうかな、うん、大阪府のあゆさん、高校生、うん、ゆいさん、しげぞうさん、こんにちは。クイズ発見しました、うん、これちょっと分かるかな。ハンガーを使わないという都道府県は。こんなクイズどうでしょう。だってハンガーを使わないという都道府県は、うん、もうさ、うん、ゆいさん、答え待ちみたいなとこあるじゃん。ね、私今頭回ってないよ、やばいと思ってる。服をかけん。ああ、わかった、ああ、わかった、それにしとくじゃ。あ、いや、ごめんごめんごめん、それにしとくとって俺が困るから。この 100% 福岡県だから、うん、服をかけんなんだって、うん、ハンガーを、服かけないからハンガーがいらないんだって。なるほど、出身地なのに。そうだよ、ゆいさんが出身地だっていうことで多分この若き書いてくれたんだと思うぜ。じゃあどれ行こうかな。ゆいさんの今の気分に合いそうなおはがきは、うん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 、なんかない。あ、これあっ、これなんだろうな。愛知県の、はい、うどんこにゃんこさん、うん、男性の方、大学生、うん、ゆいさん、しげぞうさん、こんばんは。先日、うん、某ニュースサイトを見ていたらこんな記事がありました、うん、映画版太陽の歌で主演した歌手ゆい23歳が、うん、てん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 と、え、23歳と、うん、間違いは誰にでもあるけれども、うん、この間違いはゆいファンとしては断じて許せません、うん、あら、ところでゆいさんは、うん、周りのみんなから何歳くらいに見られますか。だって結構大人に見られたりする時あるかい。そうですね、上が多い、上と下がすごく差がある感じで。